where you find it. Listen to your heart. 俺が本当の渦巻きナルト。渦巻きナルト。渦巻きナルトだってばよ。渦巻きナルト。内葉サスケ。内葉サスケだ。俺は内葉サスケ。春の桜です。春の桜です。畑かかしって名前だ。ヤマト。斎藤。砂漠のガーラ。俺は波風湊。爆発に備えて。うちはマドラだ。渦巻きミッド。うちはイタチ。内葉イタチです。山中いいの。秋光長寿。我々はペイン。ヒューガひなたから。私ヒューガ花火よ。内葉。オビトだ。僕はトビー。星垣キサメ。僕は水下だ。嫌いや綱で。オロチマル。渦巻きクシナだってばね。渦巻きクシナ役の。生はソルトビ名はこのハマる。嵐かまる役の。ネジヒューガ。俺は牙。ナイトかい。ロックリーだ。止水だ。